はじめまして。秋になったっぽいのでキノコをたくさん買って帰ってきた、わかりやすいものです。ああ違います、転売ヤーではありません。まずは使いかけの玉ねぎ、いきなりキノコじゃないやつから取り掛かります。玉ねぎとニンニクの頭とお尻の硬い部分を取り外し、ついでに皮もペロンと剥いておきます。ニンニクには首の皮1枚を残して、向こう岸まで細かい切り込みを入れていきます。次は向きを変えて横方向へ数箇所切り込みを入れていきます。こちらも首の皮1枚を残しておきましょう。切り込みを入れ終えたら、おそらくまだ切っていなかった方向から首の皮1枚を残さずに切断。みじん切りを作成しておきました。次は使いかけの玉ねぎ、こちらもニンニクと同様に首の皮1枚を残して向こう岸まで切り込みを入れていきます。切り込みを入れ終えたら、次は向きを変えて切り進め、みじん切りの作成。こちらは横方向に切り込みを入れる必要はありません。ざっくりとしたみじん切りにしておきました。疲れた。次は香味野菜たちを準備。まずは人参、あまり深く考えずにざっくりと大きめにカットしました。またもや玉ねぎ、こちらも同様にざっくりと切断。最後にセロリ、こちらも大胆にカット。気になる方は筋を取ってから切り進めましょう。次は鶏ガラ、今回は 250g 程度使用します。開封したらボウルの中へ、その隣で鍋の中へ水を少量注ぎ込んで加熱。鶏ガラを開封する前にやっておけばよかった。その隙にまずは鶏ガラの血合いや何なのかよくわからない部分を水で洗い流しておきます。そこへ沸かしたお湯を投入。先ほど取りきれなかった血合いや何なのかよくわからない部分を熱湯で浮かび上がらせて、きれいな状態にしておきます。次は先ほどの鍋の中へミネラルウォーターをたっぷりと注ぎ込みます。おおよそ2リットル注ぎ込んだら火にかけます。すかさず鶏ガラを投入。生の鶏肉を扱った道具類にはカンピロバクター属菌が付着している可能性が高いので、隙間時間に洗っておくと良いです。お湯が沸騰してきたら茶色のアクが出てくるので、それをせっせと取り除いていきます。しっかりと取り除いておくことで澄んだお出汁が抽出できるので頑張りましょう。気が済んだらもはやついているんだかついていないんだかよくわからない程度の火力に落として、先ほど切っておいた香味野菜たちを投入。ホワイトペッパー、ブラックペッパー、塩、月桂樹の葉を加えて、ここから実に3時間ゆっくりとお出汁を取っていきます。その間にいよいよキノコたちを切っていきます。まずは舞茸からなんとなくほぐしていきます。あとは向きを変えて細かく切り刻みます。まあまあ粗くても構いません。なんせまだまだたくさんのキノコが待っていますので。これでようやく1種類目のキノコが切り終わりました。先は長いです。次はしめじ。
こちらは石突きの部分を取り除きます。そしたら同じようになんとなくほぐしていきましょう。こちらも泥臭くみじん切りに。これとかこれをお持ちの方はもちろんそれらを使いましょう。とてつもなく疲れますので。続いてマッシュルーム。まずはお尻の硬い部分を取り除いていきます。次は皮みたいなやつをせっせと剥いていきます。マッシュルーム独特の癖を和らげ、食感も柔らかくなり食べやすくなります。別についたままでも問題ありません。加熱調理に使用する際はブラウンマッシュルームの方が個人的には良いかと思いますが、今回は生でもいただく予定なのでホワイトマッシュルームを選択いたしました。皮を剥き終えたら次はスライスにしていきます。そろそろ手を切りそうな頃だなと思うところまで切り進んだら横に倒して小さくカット。飾りに使えそうな大きくて立派な部分とソフリットに使用する小さい部分を別々に分けて切り進めていきます。最後に使用する見栄えの良いマッシュルームを厳選しておきます。惜しくも今回は先行から外れてしまったマッシュルームはもちろんみじん切りに。キノコ類は冷凍しておくと細胞壁が破壊されて旨味や栄養価が高くなるとの噂です。こんなに大量に切らずに冷凍しておけばよかったのに、目の前にキノコがあったのでついうっかり全部切ってしまいました。最後にえのき。ついにこれで最後です。石突きの部分をステーキみたいにしたいので大胆に切断。そして先端の部分を取り除きます。上半身は毎度毎度ほぐしてみじん切りに。ようやくすべてのキノコを切り終えました。もう切りたくない、疲れた。フライパンを火にかけます。そこへオリーブオイルを大さじ1程度注ぎ込みます。弱火に落としたら頑張ってみじん切りにしておいたキノコをすべて掘り込みます。たっぷりのキノコを少量の油で炒めていきます。弱火でじっくりと時間をかけて炒め、キノコの旨味を凝縮させていきましょう。序盤ではキノコに含まれる大量の水分が出てくるのでもったりとしていますが、徐々に水分が飛んでかさが減ってきます。焦げみたいな部分もしっかりとこそげ落として旨味として再利用していきましょう。気が済んだので今日はこのぐらいにしておきます。疲れた。ミッキーマウスの中へお米を 50g 量って準備しておきます。あとはお出汁が取れるまで傍らでおとなしく待機しておきましょう。だいぶいい感じになってきたようなので、いよいよリゾット作りに取り掛かります。冷たいフライパンの中にオリーブオイルを注ぎ込みます。その中へそういえば切っておいた玉ねぎを投入。弱火でじっくりと炒め、玉ねぎの甘みをゆっくりと引き出していきます。
ニンニクは時間差をつけて加え、丸焦げにならないように気をつけて炒めました。オリーブオイルを追加投入。お米をフライパンに入れた瞬間にオイルを吸収させたいので、多めのオリーブオイルを使用して炒めていきます。最初から多めに入れておけばよかったのですが、違うんですよ、思っていたより玉ねぎが多かったんですよ。そこへお米を投入。油をお米に吸収させます。表面にオイルをしっかりとコーティングすることで割れにくくなります。触ってみたらすげえ熱かったので、お酒を投入。普通は白ワインを加えますが、うちにはこれしかありませんので、すかさずお出汁をたっぷりと注ぎ込みます。ちんたらやっていたらちょっと焦げちゃったけど、ベースとなる味を存分に加えていきます。塩を軽く加えて味を整えたら、大急ぎで次の工程へ。本来は出汁を火にかけて常に沸かした状態で少しずつ加えた方が、お米同士がぶつかって粘り気が出るのを防げます。今回はえのきの下半身を使ってステーキを作るので、多めの出汁を最初に加えて炊いていきます。小さいフライパンを火にかけ、オリーブオイルをたっぷりと注ぎ込んで加熱。そこへえのきの下半身を投入。お肉と違って火が入りやすいため、焼き色がついたらすぐにひっくり返します。反対側にも同様に焼き色をまとわせていきましょう。上がりすぎた温度を下げてからバター、醤油、そしてバルサミコ酢を投入。あとはソースを煮詰めながらえのきに回しかけて間接的に火入れをしていきます。バターが焦げてしまわない程度の温度でせっせと回しかけていきましょう。リゾットの上へ苦労して作ったキノコのソフリットをおおよそ 40g 投入。そして生クリームを 100ml。 火力を上げて煮詰め、リゾットを仕上げていきます。今回はおおよそ10分間程度かけて炊き上げました。火を止めてから粉チーズ、そしてバター、しっかりと攪拌して空気を含ませ、軽やかな口当たりのリゾットへと仕上げていきましょう。好みの硬さになったら完成です。お皿の中央に100均のセルクル、その中へリゾットを詰め込みます。さらに厳選しておいたマッシュルーム、えのきを乗っけて、その上からゴルゴンゾーラチーズを削ります。ブラックペッパー、パセリを散らしたら、ど真ん中に恐る恐る卵黄を乗っけて完成。こんなもんでしょうか。明らかに作りすぎたキノコのソフリットですが、ラップで小分けにして冷凍保存できます。あと5皿作れるぐらいストックができました。作りすぎた。今まで作ったものの中で一番美味しいです。えのきが特に。今日は頑張ったのでハイボールのご褒美。ちなみに鶏の出汁は冷蔵庫で保存できます。2日間ぐらいはいけると睨んでおります。